はい、こんにちは。Amazon でね、ちょっとね、今まで見たことのなかったタイプの iPad Pro 10.5 インチ用のね、ケースを見つけまして、まあそれでね、ちょっと今開封をしてるところなんですけども、まあこれはね、いろいろなケース試しましたが、ちょっとね、違うんですね。で、こちら、ちょっと余計なものも入ってますが、まあこれね、もう貼って剥がしてやり続けたガラスのシートですけども。でね、こちらがね、例のそのケースなんですよね。まあ、ケースというかね、ハンドバッグっていう風に言った方がいいかもわかんないですが、これをちょっとレビューしていきたいと思います。はい、それではね、こちらね、BUBM っていうのかな、ちょっと読み方わかんないんだけど、まあおそらく、中国のね、まあ深圳あたりのメーカーブランドなんだと思うんですよね。ってことでね、これね、ちょっと開けていきたいと思いますけども、まあこれ包装もね、そんなにおかしなあれじゃなくてね、まあ大体ね、イメージ的にはいい感じで、まあこれ、まあ割とね、この深圳のメーカーなんかが多いのは、この、まあギャランティーカードみたいなのがね、入ったりはしてますよね。まあこれはまあいいとして、それでね、こんな感じ。まあ質感はね、そんな悪くないですね、これ。でね、思ってたよりもね、デニムっぽい生地でしたね。でもナイロンらしいんですけど、で、こういうね、まあベルト、持ち手がちょっとついてる感じで、で、ちょっとファスナーの方開けていきますが、ファスナーにもロゴを入れるような凝り用なんですけども、はい、こんな感じでね、中はね、非常に凝った丁寧な作りとなっていますね。まあこれね、この部分がメインのね、収納ポケットで、ここにね、 iPad Pro が入るようになっているようですけども、それであとはね、こっちメッシュのポケットが大きめなのが2つ、そして小さめなのと、まあこう押さえるバンド、ゴムバンドみたいのが、まあ、これ 4つですよね、ついてて、でファスナーのついた収納がこちらとなっていますね。なかなかね、まあ、お値段以上に凝った作り、お値段はね1000円台前半ですから、それでね、まあちょっとこのメーカーのね、ページで推奨しているように背面カバーを外しまして、それでね、スマートカバーだけをつけて入れたいと思いますが、まあ、なんかね、ぴったりに作ってますよということで、背面のプラスチックカバーみたいのはつけない方がいいですよってことで、まあ、最初はね、ちょっと推奨通りやりましたが、もうぴったりですね、これ。測ったようにぴったりです。で、まあ、測って作ってるんでしょうけど。そんでね、Apple Pencil ここにね、入るんですって、ちょっとね、入れてみますね。おお、なるほど、なかなか収まりいいじゃないですか、これ。それでね、ライトニングもちょっと入れてみましょうか。これなんかね、こう Amazon のページではね、こうやって入れるって書いてあった。うん、これも非常に収まりが良いです。そしてね、余計なものを入れていきましょう。 Beats X ケースの音、そしてこちらはね、アンカーのね、モバイルバッテリーですね。確か容量1万ぐらいのやつですね、これね。で、これも入れてみると、うん、まあこの場合ね、ケースから外してもいいかもわかんないですよね。そして iPad Pro の純正の USB 充電器ですね。で、これはちっちゃいとこに、あ、入りますね、これね、ピタッとね。ちょっと位置だけずらした方がいいかもわかんない。で、まあこれ最低限のものを入れて、まあこんな感じなんで、ちょっとファスナーの方をね、閉じていきたいですけども、うん、何の違和感もなくぴったりね、入りましたね、これね。うん、なかなかね、悪くないですよ、これ。そんなに膨らんでないんですよね。それでちょっと、もうちょっとね、入れ方を考えて、今度はね、背面のプラスチックケースをつけました。まあこれメーカーは推奨してないんですが、やっぱりこの入れ方の方がいいなと思うので、まあね、入れてみるとね、
そんなギチギチってことはないですね。これあのネオプレーンのね伸縮性あるのなんで、これ入りますね。このペンシルケースの革部分を外せばね、別にちょうどいいと思いますよ、これ。そんでさっきの感じで閉じてみましょうかね。まあ少しですが、出だしのファスナーは滞ったものの、まあ無理のある感じではないですよね。だからこれね、背面のケースとスマートカバーつけてもね、まあ十分入りますね。だからこれはまあAmazon のページではクレームを恐れてのことだと思いますが、まあ、入れようと思えば入れられると、まあ、そういうことですね。これは私のレビューからしか得られない情報かもわかんないですよね、これね。それで、あとはね、なんかさらに何か入れてみたいような気もしますよね。ここ2つまだ余ってますしね。だから例えばここに iPhone 入れてみたらどうでしょうね。これほら飛行機の機内とかだと、まあ、iPhone もねここに入れちゃうのもありかもわからない。じゃあヘッドホン Beats X はこっちにして、モバイルバッテリーをこっちに入れるとか。うん、まあこれもね、まあファスナーはねちょっと滞ったけど、まあ入らないことはないですよね。うん、全然ね問題ないかもわかんないですよ、これいいですね、これね。そしてね、またねさらに何か入れたいですよね。どこまで入るのか。そう、 iPhone も入れたんでライトニングケーブルが2本いると思いますんで、もう一組ね1メーターのやつをちょっと束ねて入れたいと思います。まあこれね1本は短いのにするっていうのもかさばらない手なんですけどね、まあ、ちょっとマックスを意識して1メーター2本、それでこんな感じ。まあさすがにちょっときつくなってきそうですが、さらにこちら AirPods、 まあこれねイヤホンを2つ持つ意味があるのかっていう話もありますが、まあ、ちょっとマックスにチャレンジするということでちょっと入れてみたいですね。うん、ちょっと嫌な予感がします。どうでしょう、どうかな。こっちは閉まったけどね、逆側がちょっと微妙な気がしたんですよね、これ。あー、ちょっとここは閉まんないかもわかんないので、ちょっとね諦めてね位置を変えてみますね。だこれ外側に分厚いものがあるから閉まりにくいわけで、真ん中に入れればねひょっとしたらうまくいくかもしれません。なので真ん中にこの AirPods と充電器ってことで、でライトニングが外側に入れましたけども、まあこれもちょっとね映像的にはかなり無理がありますが、まあそれでもね、まあ、そーっとやればなんとかなる。うん、そーっとやればなんとかなるという感じですよね。まあ、革のペンケースもね、つけたまんまになってますから、その分は減りますよね、普通はね。ってことでね、まあ、入らないことはないです。入らないことはないけど、すんげえゴトゴトしてますよね。だったらどうやって入れたらいいのかな。まあ使う分にはね問題ないんだけど、例えばどうでしょう、 iPhone を出してですね、それでそうモバイルバッテリーをこっちに入れてみます。それでそう iPhone ねここにふわっと入れたらどうでしょうね。そうそう、こんな感じ。これでね、まあまあさっきよりはスムーズに閉まる感じですね、これね。うん、まあこんなんでね、かなりずっしりはしますが、まあこう、軽く持ち歩く、iOS2 台と、まあ、周辺機器っていう面ではね、1個にまとまるんで、まあそういう意味ではね、悪くないですよね。まあ、例えばトートバッグにこのまま入れてもいいわけだし。それ、ただね、一つ気をつけなきゃいけないのはね、この端っこの部分ってね、そんなにパッドがね、厚く入ってるわけじゃないんですよね。だからまあ、まあ、結果としてハードの背面ケースつけられたからいいけど、つけないでね入れてる場合は取り扱いをねそんなに手荒にしない方がいいでしょうね。
こう落としたりしたらやっぱ角はねへこんじゃうと思いますから、だからまあ背面のケースはねつけた方がいいでしょうね。ってことでね、まとめに入りたいと思いますが、こちら、BUBM の iPad Pro 10.5 インチ用のハンドバッグですけども、まあ、これはね本当お値段以上にね凝った作りでした。そして Apple Pencil の収納がついていて、まあこうね、周辺機器用の、ね、ポーチとね兼用したい時に、まあ1個にまとまるってことでいいんじゃないでしょうか。でまあこれね使うシーンとしたらやっぱり、まあ、飛行機の機内持ち込みとか、まあ、あとは特急電車なんかのね車内なんかに良さそうです。そして入れたものはまあ動画からね、見ていただけば分かりますが、こんな感じになっていますね。まあギリギリ全部入ったというところです。でこちらですね、Amazon の、販売ページですね。でこちらリンクを貼っておきますので、色展開はね3種類あるようなんで、まあこれねちょっと心に響いた方はチェックしてみてくださいませ。ってことでね、今日はちょっと今までに見たことのなかった iPad Pro 10.5 インチのケースをご紹介しました。それでは今日はこの辺で。この動画が役に立ったと思ってくださった方はいいね、そしておすすめ動画とチャンネル登録の方もよろしくお願いします。